はい、コナンです。今日はポンポン咲くペチュニアを植えたいと思います。ペチュニアは、今のね、春の5月に植えると、6、7、8、9月くらいまでね、ずっと花を咲き続けて、楽しませてもらえるので結構おすすめですね。地元の JA で有機配合肥料を買ってきました。水はけの良い土にこの有機配合肥料を混ぜ込んで植え付けるといいかと思います。ペチュニアはね、結構長いこと花を咲かせるので肥料切れを起こしちゃうことがね、あるんですよね。だからね、こんな感じで結構多めにね、肥料を入れてよく混ぜ込んでおくといいかと思います。それでもね、植え付け後1ヶ月ぐらいが過ぎると花のね、先が悪くなってくるので、月1回ぐらいね、こういう化成肥料をね、お置き肥するか、もしくはね、週1回ぐらい液体のね、肥料をあげるといいかと思います。そうしたら一度ね、こんな感じで仮置きしてちょっとね、イメージをね、確認します。今回はホワイトとかピンク、ブルー、イエローなどのカラフルなね、色を買ってきて寄せ植えしてみました。この辺はね、同じ色で統一した方がいいとか、やっぱこの辺は好みなんですけど、僕はね、こんな感じでカラフルにするのが好きです。それではね、ビニールポットから花を出して植え付けていきます。そうしたら土をね、どんどん入れていきます。こういうのはね、やっぱり家族でね、子供たちと一緒にやるのが楽しくていいよね。やっぱり普段ね、土を触ったりとかね、そういう機会があまりないので、こうやってね、実際土を触りながらね、花を植えるっていうのはね、結構楽しいよね。やってみると意外とね、この花がね、傾いちゃったりして、意外とこの土を入れるのって結構難しいんだよね。あとペチュニアは結構ね、花がね、すごくたくさん咲いて広がるので、植木鉢のね、結構上のあたりまで土が来るように植えるといいかと思います。あまり深くね、植えてしまうとちょっと花がね、うまく広がらなかったりするので、ちょっとそこら辺はね、気をつけた方がいいかと思います。最後にね、この札を刺しておきます。もう一つのね、鉢の方にもペチュニアを植えていきます。今回買ったペチュニアはね、なぜかね、このビニールポットからなかなか取れなかったんだよね。結構根っこがね、もう張っていたので、結構ね、これが取りにくかったです。で、さっきのがこんな感じでね、こっちも仮置きしてちょっとイメージを確認します。結構やっぱりこの作業って楽しいよね。なんか咲いた時をイメージしながらね、やるといいかと思います。こちらの鉢はね、少し小さいので3つ植えることにしました。はい、土を入れていきます。結構ね、これもうまくやらないとちょっと傾いちゃうんだよね。ちなみにね、ペチュニアは挿し芽でね、簡単に増やすことができます。だからね、この5月ぐらいに植えておけば、6月くらいからね、もう挿し芽で増やし始めて、梅雨時にね、すごくたくさん増やすことができるので、ぜひね、挿し芽にチャレンジして、花をね、たくさん増やしてみると面白いかと思います。はい、植え付けた後は少しね、多めに水やりをしておきます。あと育て方のポイントとしては、成長して株が乱れてきたら、株元からね、10センチぐらいのところで切り戻しをしてやるといいです。最後まで見ていただいてありがとうございます。チャンネル登録がまだお済みでない方、最新の動画が見やすくなります。ぜひチャンネル登録をお願いします。画面下のチャンネル登録ボタンをクリック。ではまた会いましょう。